はい、どうも皆様、真っ暗です、もう一回言います。どうも真っ暗です。頭臭いあの親父に今僕使われておりまして、頭から汗が出るのよ。でもそれがね、僕のあの枕の表面についてもう最悪ですね。本当人によってはね、もう使い方が荒いし、もうきつい。本当に微妙にね、あの今使ってくれてる親父さんはあのすげえ枕の位置を気にする派の人で、こう頭とフィットしないのかよくね、あの僕の位置を変えるのよ。もうそれはね、もう何、もうほんと微妙な差でもね、あの気に食わなかったらね、その僕の位置を親父が変えるんです。もうね、それで一個一個ね動くのが面倒。本当に助けて、うん、もういや、枕は辛いよ。でその僕たちのね、あの枕業界では、まあ、いろんな枕がこう店頭に並んでるんですけども、まあ僕はどっちか言うたら枕業界でもあの気性は荒くない方で、あのね、気性が荒いその枕に当たった人、もうこれ最悪です。本当にこれは辛いよ。その使ってくれてる人がね、寝てる時にね、その気性が荒い枕の場合はあの移動しますから。よくありませんか皆さん、あの起きた時にその枕の位置が違うところにあること。その原因はね、実はね、その枕のね、あの気分的なものですよ。起きて枕の位置が移動してなくて、その寝る前の位置と同じところにあっても、それはね、別にその方がその何もこう寝返りとか打ってないとかいうわけでもなくて、実はね、気性の荒くない枕だからこそ、別にね起きても何も移動しておりません。これはねあまり知られてませんけども、そうです。なのでね、あのこれはね、あの声を大にしていたいね。枕は気分的なものがあります、はい。まあ、それはね、あの皆様、あのサラリーマンとかされてる方もいらっしゃると思うんですけども、でその上司が気分屋とかいらっしゃると思うんです。その場合とね一緒です、うん。枕もそうです、うん。浮き沈みがありますからね。枕は気分で決まります。はい。ね、あとね、あの枕にもね、実はね名前があります。この製造されてすぐの過程で、実はそのまあ人はね、あの枕のことを名前では言いませんけども、あのまあ枕業界では名前をつけます。そこで。僕の場合はね、茶色という名前でしたね。なんでこう茶色かって言ったらね、その製造の過程でその微妙に茶色のなんか傷が入ったんですよ。それを見ていた隣の枕がその茶色っていう名前をつけましたけども、なので茶色です。僕は僕の親友は、ピンクと言うんですけど、うん、まあ親友はピンクで、僕の先輩が緑と言います。で緑に、ね、なった原因はね、実はね、その緑の傷じゃなくて、ね、その枕ができた時にね、その緑川さんって方が製造担当してて、その中で僕らその、製造担当の方を見てて、でその製造担当の緑川さんがその先輩の枕作ったんで、先輩は緑っていう風な名前でね、今確かね、確か30代ぐらいの女性にね今使われてますね、その緑先輩は、うん。なので僕茶色ですけども、まあピンクも頑張ってほしいですよね、親友の。まあ確か親友はね、親友のピンクはね、フランスか何かの70代ぐらいの老夫婦に使われてますね今。なのでなんかフランス語もね、実はね、その、ピンクの場合は喋れますけども、実はね、その枕同士でもね会話します。実は皆さん知らないと思うんですけどね、枕でも日本語話します、うん。なんせ今僕日本語話してるでしょ。
枕のくせに。枕はね日本語喋れますから、うん、ここはねこの動画を見られてる方はびっくりすると思うんですけども、枕がね日本語ができるっていうことでね、これはねほとんどの方が知りませんね、うん、そうですね、今回はまあこのくらいで、まあ、枕の、裏話、暴露話終わりますけども、枕はこういうやつですね、うん、なので、うん、これからも枕をよろしくお願いします。以上です。